オールドクロウはカナダのユーコン純州の集落である。人口は267人。ユーコン純州の北部に位置し、ポーキュパイン川沿いにある。オールドクロウ空港があり、航空便によりホワイトホースと結ばれている。オールドクロウはユーコン純州において唯一車でたどり着けない集落であるため、空港の存在はオールドクロウにとって非常に重要である。住民の大部分は グーイッチングを話すファーストネーションである。オールドクローの人々は食料と衣服をポーキュパインカリブーに依存している。ポーキュパインカリブーの群れは出産のためアラスカにある北極野生生物国家保護区へ移動する。オールドクローの人々の大部分は保護区における石油の採掘が群れに深刻な影響を与えていると信じており、その禁止を求めて陳情を行っている。 オールドクローは寒冷で乾燥した亜寒帯気候である。年間平均気温は低、摂氏13度であり、7月の日内最高気温の平均は摂氏24度、1月の日内最低気温の平均は低摂氏43度である。降水量は少なく、年間降雪量は1 2 9トル年間降雨量は1 4 4トルである。降雪は、 年間を通して観察される。北極圏内に位置するにもかかわらず、オールドクロウ周辺には大河が広がっている。ありがとうございます。